Hey guys, my name is Moon, and welcome back for more Yakuza Like a Dragon. So we're gonna continue chapter 13, and let's go. We're gonna save Chairman Hoshino. Yes. Well, what is this? Are you clan dudes? Oh, Takabe. Takabe no kashira. Kasuga. 撃たれたのか。近江連合だ。銃を持ったのが一人、他に約10人、親父とこに向かった。親父が会長の部屋増えたな。頼む、急いでくれ。ふん、消えおったのう、カズが。近江連合会長は、そこでもうちょい待っとき。まだお掃除が済んどらんのや。なんだと、てめえらざけんじゃねえ。やる気だけは十分だ。さあやりましょうか。オミアライアンス、どうしようかな。ぶっ飛ばしてやる。Do it。 よし、but it is easy. I'll just use this one. They're dead. Like, I think we're, yeah, we're very overpowered now. Eat it.Oh no! He's dead! He's gone! God. What is your problem, man? He killed him! Sure, he was not a saint.Yeah, he's a Yakuza, but I mean, he was good to Ichiban. Sky に行かせても、しのぎに行かせても。なんで、星野会長。偉人さんにはこれがとどめになる。清流会トップのこのじいさんが、このグレーゾーンのブレーンで、偉人町にとっての支えだったからな。あとはほっといても勝手に崩れ落ちる。若はそうお考えだ。若もあんたも何を怖がってんだ。今さら星野会長を消さなくったって、あんたらはもう勝ったも同然だったろ。飛ぶ鳥を落とすって青木亮が何だって今さらこんなことを。お前のせいだと言ったらどうする。何、一番Jesus, imagine if they had a bullet. Ichiban is dead. この選挙区は若にとってどれだけ大事なのか、お前も知ってるはずだ。なのに殺しの前科持ちのくせに衆院選に立候補なんだ。悪ふざけにも程がある。若はお前が目障りなんだよ。俺が当選するのが怖いとでも。冗談言うな、万に一つもねえだろ。じゃあなんで星野会長を襲った。若はな、万に一つもねえもんでも目障りなもんは許せねえんだ。だったら俺を殺せばいいでしょう。そうできりゃしたさ。だがお前は随分人目を引いてくれた。今殺しの的にするにはタイミングが悪すぎだ。だから代わりに会長を。ああ、お前の後ろ盾は偉人さんの連中だけだ。今お前に手を出せない以上、やれることで最も効果がある選択をしたまでさ。若は
何かをやるとき裏から手回さずにはいられねえのか。絶対負けねえように保険かけずにはいられねえのか。いつからそんなになっちまったんだよ。俺はあんたらには取るに足らねえゴミみてえなもんだろ。なのになんでそこまでやる必要があんだよ。どうなってんだあんたら。荒川のおやつさんを殺したのもあんたなのか。さあな、もうどうでもいいだろそんなことは。Wow. Oh, he's gonna get the sword. Shirokuro tsukeyouze, Ichi. Ichi. Joe Sawashiro.Well, you got a weapon though. Both of your weapons though. そうだけど、多分勝てたのは運が良かったからだ。それが向こうが手を抜いてたんだろう。それに沢城の頭は武器を操らせたら最強なんだ。刀なんて得意中の得意だぜ。なるほど。いずれにしてもこの戦いはきつそうってことか。ねえ、殺しの荒川組の若頭だ。やばそうな気配がしたら無理して突っかかるなよ。了解。どうしようかな。 OK, let's kill him. はぁ、やぁ、Okay, we need Nanba, give me Adachi. Boundless Shear? No. No, just kick him the nuts for now. He deserves this.Oh my god. Tiger drop. Oh, free demon fire rain. Okay, Saijima.よろしく。行くぜ。本気で行かせてもらうで。1000 damage. That was insane. Okay, we can use this other one. Bulldozing throw. Jesus. Kick him!
次はこれだな。Easy, sir. Easy. なんだあの妙な技は。あれは西洋の杖術だ。想像してたよりも段違いの迫力だけどな。想像？なんでそんなの知ってんだ。俺最初に傘を持って戦っていたろ。あれはな、拾った古本に載ってた武術の影響だ。あれと今頭がやったのが同じ武術なのか。まあ俺のはさておき、さっきの沢城の動きを見てその本に書いてあったことが理解できたよ。本物ってことか。頭はどんだけの武術を身につけてんだ。それをこれから解くと味わうんじゃないかね。はあ、嫌だな。ザコン、俺の番だな。サーチャン、ノー。見せてやるよ、命を大事に。これで、ありがとう。やってみろ。やるか。Let's use that one again. Okay, you better bleed, sir. He doesn't bleed. No! This guy, man. Kill him, Mary. Kill him. We can use...Okay, I need, Junyan. Did like 8 damage there, man. Give me a Zao. Okay, we can use Onomichio, though. Yes. デリバリーよろしく。よろしく道。なめないでくれ。さあ覚悟しな。してみろ。ケケメンダナッツ。食べに行きましょう。全力で。ぶっ飛ばしてやる。サーチャン、ノー。死ねー。Okay, don't have any MP anymore. Let's use more pound mates. Freeze?
MP、 Megumi。 Okay, let's try Megumi. Megumi!決めた！ デリバリー、よろしく！ 困っている春日さんに募金をお願いします。 このままじゃダメ。 お願い、奇跡よ、起きて！ ありがとう。大事に使ってくださいね。わお。お、we got 500,000 yen from him。 まった本気でやってね。He's gonna take the sword. Yosu ga okashi. So ne. Oreta hamon o jika ni nigitte ru shi.前にも聞き迫るものがあるな。いよいよ頭の本気中の本気ってことだね。みんな気をつけてくれよ。なめんなよ。 Wait, he didn't even close his eyes. Oh no, HP! 壁に行きましょう。ぶっ飛ばして全力で。ゼア、おりゃ。活躍しちゃうよ。はいやーよっ。はっ、はい、派手に行こうか。で、せらー。よっしゃ、俺の番。誰をやがってきなさい。遊んでくんないかな。I want to use the MP, but we're nearly defeating him though. Use Majima instead. Okay. Easy. We got Yakuza training gear. That was a fun battle, though. Kashira, what are you doing? You, the one who knows Sabashiro Jo.何でも考えなしに人の言うこと聞く男じゃなかったぜ。たとえ若の命令でもな。どんな理由があっても荒川のおやっさんを、おやっさんを殺すなんてこと。俺には若の命令が絶対なんだ。あの人を守るのが俺の生きる道だ。
俺にはおやつさんを守ることが生きる道だったんだ。そうだよな、よく知ってるよ。頭、荒川の親父を殺したのは俺じゃねえ。でも俺のことが目障りで若に命令されたんじゃ。命令はされたさ。は？若の命令に逆らったのは後にも先にもあれっきりだ。俺に荒川真澄は殺せねえ。もうとっくに人手なしの俺にもただ一つその命令だけは飲めなかった。飲めるわけがねえ。 Why？ やっぱり沢城の頭も親さんのこと。違う、極道が都政の親を殺せねえって言いてんだろ。違うんだ。え？その理由を俺は分かりさえ、いや誰にも話したことがねえ。どういうことですか？俺が荒川真澄を初めて見たのは杯を受けるよりもう少し前のことだった。15の頃だ。俺はどこにも居場所がねえ、どこにでもいるガキだった。Oh, flashback time. Okay. あの頃の俺はカムロ町でひたすら喧嘩に明け暮れてた。金もねえ、未来もねえ。家に帰りゃアル中の親父に殴られる毎日だった。そういう状況で支えになるのは結局行き場のない人間たちだけだった。彼女のことはもう名前も思い出せねえ。 It was pretty dumb. とにかくその女と二人で先行きの見えないままごと暮らしを始めた。そして彼女が俺のガキをはらんだと告白した時にはもう下ろすこともできねえ時期になっていた。どうすんだよおい、俺らに育てられるわけねえのに。いつか間違って流産でもすりゃいいと俺たちはそうやって日増しにでかくなる腹を見て見ぬふりして病院にも行かなかった。でもガキは生まれちまった。あの娘が出産したのはデパートのトイレだった。俺が道路工事のバイトをしてる最中にたった一人で産んだらしい。どうしよう、全部なかったことにする。都合の悪いことは見えないところに追いやってしまえばいい。それまでもずっとそうやって生きてきた。あの頃の俺らには違う生き方を教えてくれる大人はそばにいなかった。だからOh, he put it in the coin lockers. Oh, so this is his kid is young master Masato. Oh my god. So this is Arakawa. I mean, Arakawa took this kid instead. '99.私たち絶対に。今さらなんだよ、俺はもう全部忘れた。いやさばい、早く帰ろうぜ。 Dude, for him it's like nothing. Like, let's go home. It's cold. やっぱり私戻る。ふざけんな、もういいだろ、忘れろよ。嫌だよ、戻らなきゃ。おい、よせって。離して。くそ。She carried that kid in her body. Of course she wants it back. Well then, yeah, Arakawa-san. あのロッカー、あの人なんで、なんであそこを開けようとしてるの？赤ん坊がいるって気づいたのか？
んだよ。でも、よかったんじゃねえか？え？いいんだよ。あとはあいつが面倒見てくれるって。なんだか知んねえけど助かったんだよ。な？これでよかったんだよ。おい、おい、大丈夫か？しっかりしろ、おい。どけ！Damn, so Ichi is really the master, the, yeah, Arakawa-san's kid. Anta no akanbou? Te koto wa, sono akanbou wa Arakawa Masato. Waka da. Waka wa Anta no musuko. Omae mo oyaji ni kikasaretan daro. Omisaka no yoru, oyaji wa onna to kodomo wo Hikawako-san ni nerawarete, akanbou no ukewatashi wo ロッカーでやることになっていたことを。でもその時、まさかもう一人別の赤ん坊がコインロッカーにいるとは思わなかった。思うはずねえよな。だから聞こえてきた赤ん坊の泣き声を頼りに、親父は間違ったロッカーをこじ開けちまったってわけだ。あの夜から5年。俺の子を産んだ女はもうそばにはいなかった。でも荒川真澄は、親父は神室町で生きていた。車椅子の息子と一緒に。Oh, there. He saw them. あの男は確か、ん？あの子供は。その日から俺はその男のことを調べた。若くして自分の組を立ち上げた荒川真澄のことは町で聞けば知る人間も多かった。だからいろんな話が聞けた。車椅子の子はずっと歩けない体だということ、それが生まれた夜に重い低体温症にかかったせいだということも。よせ、マサト。なんで？なんで僕の足だけ歩けないの？みんなは歩けるのに、僕だけなんで？ Now, how can you answer your kid, man, like this? It's sad. その言葉は、それから何日もずっと耳の中にこびりついて離れなかった。子供のことがなくても、俺はいずれヤクザにでもなるしかなかったような人間だ。ずっと半端な人生だったからな。そして考えた。本当に構わねえんだな。一度交わした杯は二度と戻せねえぞ。はい。もし杯をくれる人間を選べるなら、荒川真澄を置いて他にはないと思った。それなら飲み干せ。殺しの荒川組はその頃なかなかの羽振りだったしな。殺しの荒川組はその頃なかなかの羽振りだった。それがおやっさんから杯をもらった理由か。違いますよね。あんた、若のそばにいるために、おやっさんと杯を交わしたんだ。そうでしょう。そのこと、若は知ってるんですか？さっきも言った。他人にこの話をしたのは、これが初めてだ。墓まで持っていくことになるもんだと、ずっと思ってたからな。じゃあ、なんで俺らには。俺からも
聞きたいことがあるからだ。聞きたいこと？何ですか？さっきのコインロッカーの話にはまだ肝心なとこが抜けてると思わないか？肝心なとこ？親父に連れ出されたのが俺の子だったなら、親父の本当の子はどこに行った？そういや親父の女は名前を茜さんと言った。そして親父と知り合う前は桃源郷ってソープで働いてたらしい。桃源郷って、そこは俺の生まれだ。ああ、今から言う話はあくまで俺の想像だがな、あの大晦日の夜、茜さんは腹ん中の子供ごと命を狙われてると、そう電話で知らされた。慌てて産婦人科を出た彼女は逃げる途中で産気づき、どこか埋める場所が必要だった。追われる身で少しでも安心して埋める場所、それは昔自分が勤めていたソープ桃源郷だったのかもしれない。すると、そういえばその日、その場所で生まれたって男がいたな。まさか、それじゃまるで俺が。Yes, the real, まさか the real son of Arakawa. 親父がコインロッカーから若を連れて行った後、俺はもう一人の赤ん坊を見ている。え？どけ！騒ぎが収まった後も、俺と彼女はずっと動き出せずにいた。死ぬはずだった子供が救われて、あとはもう知らん顔してりゃいい。少し安心した気持ちにもなってた。でも、なぜあのヤクザはあんなに必死になって赤ん坊を助けたのか。泣き声で気づいたにしても、誰かに声をかけることもしねえで助けたのはなぜか。安堵と疑問が複雑に絡まって、頭が破裂しそうだった。でもその理由はしばらくして分かった。店長、ロッカーってこれですよね？鍵のかかってないロッカーだ。片っ端から開けてみるぞ。わかりました。あの人たち何してるの？わかんねえ。まさかこれか。いいね。When he was next to him, 100. あ、言いました。店長、言いました。ここです。いたのか。ああ、そっか、いたか。ってことは。Imagine if the baby had Ichiban's hair already. 受け渡しは。嘘、赤ちゃんがもう一人。どうすんです？警察に届けたりとか。いや、少しの間預かっとく。茜ちゃんが迎えに来るまでな。あの子大丈夫なんすかね？命を狙われてるとか言ってましたけど。そん時になってやっと俺は分かったんだ。赤ん坊の取り違いが起きちまったってな。赤ん坊の取り違い。Imagine, right? What could have been? ロッカーにお前を託した茜さんは、その後氷川興産に捕まるまで逃げ続けていた。その間、受け渡しが失敗した時の場合に備えて、赤ん坊がロッカーにいることを信頼できる誰かに伝えた可能性は高い。残された赤ん坊を取りに来た二人組が誰だったのか俺は知らん。しかしそれがお前の育ての親、ソープの店長、
春日次郎だったとしたら、お前は荒川真澄の息子だ。バカ言え、そんなわけが。親父との DNA 鑑定をやることができれば全部はっきりする。だがそれまではあくまで想像の話でしかない。俺の話が必要のない戯言だと思うなら忘れてくれ。待ちなよ。Yeah, you can't go that easily. You killed Chairman Hoshino. 会長を殺しといて、このまま逃げられるとでも。True. なら好きにしろ。どうせ俺にはもう先がねえ。青木亮に荒川の親父を殺せと言われて、俺はそれを断った。その時点で若は俺を切り捨てるつもりでいたんだ。だから俺に星野会長を殺せっていう無茶な命令をしたのも、もはや俺は三下の鉄砲玉みてえな使い方くらいでいいと思ったからだろう。なんだと。頭、おやさんを殺したのがあんたじゃねえんなら誰がおやさんを。確証はねえが、頭補佐の石尾だかもな。奴が今若のお気に入りだ。荒川の親父が死んで以来のな。石尾だ、あの野郎が親父さんを。沢城、おめえはこのまま行かせるわけにはいかねえ。本当ならこの手でぶっ殺してやりてえとこだが、まっとうに罪を償え。まっとうにか。今まで俺の人生にそんなことは考えたことなかったよ。So we're gonna hunt down Ishioda now.그거 믿을 만한 정보 맞아? 그렇군. 혹시 또 뭐 나오면 연락해. 도시다. 호시노 회장이 내려와れていると 소 教えてくれた 匿名の 垂れ込みですが 네타모토와 도모 사와시로 본인だったようです. What? 나니? 난데 사와시로가 지금から バラしたんだ. つまり 사와시로は 星野会長を殺したくはなかったんでしょう。え、彼は春日さんに自分を止めて欲しかったのではないでしょうか。 But we're too late. Yeah. が、あなたに直接それを伝えればはっきり青木亮を裏切ることになる。ですから匿名で情報を流し、星野会長が殺される前にあなたが間に合うかどうかを天運に任せた。でも私たちは間に合わなかった。いつも無茶なことばかり言いやがるんだ。あんたは頭。Damn, though, these chapters, right? Chapter 12, chapter 13. Yeah, they're just banger chapters, man. Very nice. Chapter 12, we got the legends, right? They returned. The Yakuza was disbanded. And in this chapter, yeah, we learned that Ichiban is Arakawa's son.
And then the young master, Ryo Masato, is Sawashiro's son, right? They were next to each other. The coin lockers, I mean. Literally next to each other. Damn. But this, the storytelling is really good, though. Like, we got confirmation now, right? That Ichiban is Arakawa's son. But Arakawa is gone now. It's always like that, man. Like when we're having, when some family members are getting close to a reunion, they die. The other part dies, right? Always like that in Yakuza series. So yeah, we will continue this and do what chapter 14 in the next one. So I'll just see you then, guys. Bye-bye.